大牟田市で昨日夕方、走行中のトラックが水道管に接触し、水道管が破裂しました。道路が冠水し、業者が対応する事態となりました。道路の上を通る水道管から激しく水が噴き出し、道路には水が溜まっています。警察によりますと、昨日午後5時半過ぎ、大牟田市中町1丁目付近で、トラックの荷台に積まれたショベルカーが水道管に接触し、水道管が破裂する事故が起きました。けが人はいませんでしたが、事故の影響で道路が冠水しました。市の職員が現場を確認した上で、委託している業者に応急作業を依頼したということです。警察がトラックの運転手に話を聞くなどして、事故の経緯を調べています。